をしています。今度はキャセル、サムキャセル、はい、トーマス、あ、オフェンスファールです。あ、トーマスのチャージングでやってください。オニールは大丈夫ですかね。そうなんですよ。これでさっき痛んでる、これティンズリーが当たった影響ですか。膝でなければいいですけどね。しかしこれ左の膝を押さえてますよね。先ほど痛めたのは太ももの打撲ということでしたね。ですからね、すぐ戻れ、痛めてる可能性ありますよね。そうするとね、このすぐには伸ばしたり曲げたりできないんですよ。あ、いや、これ完全に動けませんもんね。あ、これはちょっと今日のゲームで戻るのが難しいかもしれない。小野さん、これ当たったティンズリーがこれ当たってきますよね。これは味方同士で当たってしまったんですね。膝に影響ありますね。この試合どころではないかもしれないですね、はい、あ、オニールがですから、やっぱり歩けないですし、です、ね、無理して歩かせないですよね。ベンチではなくてロッカーシュートすると見せて、あ、その前のトーマス、トーマスですね、はいはい、結局